よかった。一発送ります。ちょっと試して習って聞こえるかどうか。大丈夫です。それではロール&10発のやつですね。何でもいいですよ。うまいことしてください。それでは、1ストリング目です。一番左、スタイル5発です。あれに3番。C2 にストロングハンド。はい。はい。はい。3番。T3 です。フリースタイルで5発。その後スピードリロード。リロードは任せます。はい。その後同時にもう5発です。合計10発。よろしいですか？はい。はい、3番。ラストいきましょう。ボディにの2つ頭にいきます。はい。はい、3番。6発ですね。はい。ボディ5発、エマージェンシーリロード、突入、もう一度ボディ3番。タイム、9秒73ですね。横断のメイクです。はい、3番。はい。
ワンのメイクレディはい。では参りましょうか。はい、3番。はい。はい、ここは段ゼロ。はいです。これはアドプトね。セーフ。ゼロ。あざーす。